6月の我が家の庭の花です。我が家自慢の千手岩皮です。これは花の百名山にも載っている花ですが、昔はたくさんこの辺りに生えていたようですが、ほとんど見られません。猫の好きなキャットミントです。20年前に植えたエビネランはここ5年ほどは毎年たくさん咲いてくれます。二人静かは自然に生えてきましたが、時々花穂が3本立ちかしましいなと大笑いします。木の花もたくさん咲きますが、これは梅うつぎのようです。小さかった紅花山帽子の苗もぐんぐん大きくなり、毎年見事な花をつけ、秋には赤い実をつけます。紅花エゴの木もたくさん花をつけました。標高1000メートルの涼しい夏を今年も楽しみたいと思っています。